こんちくわ。あなたの隣人、ゆっくり霊夢だよ。あなたの隣人、ゆっくり魔理沙だぜ。ぷんぷん。まったく。どういうことよ。ちょっと、魔理沙聞いてるの？今日耳日聴。何？今日耳日曜。つまり聞こえないってことだ。そんな大阪のおばち、家お姉さんみたいなこと言わないで、私の話聞いてよ。どうせくだらないことだろ。まったく仕方がないな。聞いてやるよ。どうしたんだ？野草を摘んでたらおまわりさんに職質されて、野草も没収されそうになったのよ。お前、まだ野草でここをしのいでたのか？俳優の岡本信人さんかよ。いや、それは失礼だな。お前は本当にそれで生きてるからな。いや、そうじゃないの。いや、そうだけどそうじゃないの。野草を集めてたらイケメンのおまわりさんが声をかけてきて、何を集めてるんですか？って言うから、消しですって言ったら突然、確保を追って捕まったのよ。ルパンを捕まえる銭形並みの集団だったわ。失礼しちゃうわ。いや、お前、なんで普通に帰ってきてるんだ？消しとか言ったらやばいだろ。私が採取してたのはお逃げしよ。違法な袴お逃げしとか厚みげしじゃないわ。それじゃなんで捕まったんだ？なんか近所の人から、野草を摘んでいつに行っている、頭だけの怪しい生き物がいるって、通報があったらしいの。それで張り込んでて、しかも尾行されてたのよ。怪しい生き物枠で捕まったのか、それとも野草を摘んでるからなのか。まあ、複合的に怪しさが増したんだろうな。ひどいわね。私は変な薬はやってないわよ。麻薬とか大麻とかとんでもないわ。そうだな。普段から言っちゃってるから、薬とか必要ないよな。そうそう。そんなものに頼らなくても、私はいつもハイテンションよ。まあ、野生で違法な消しが勝手に生えているとかあるらしいからな。そういうのを見つけたら、保健所に通報するといいらしいぞ。そうね。私は合法な消しを食用にしてるだけだけど、世間には危険性を知らない素人さんがいるからね。お前は何のプロなんだ。頭だけのユーマ、未確認動物だろ。ユーマレイム。なかなかいい響きね。ウマレイムみたいになってるぞ。ボウマ娘みたいだが。そんないいもんじゃないな。ウーマ味覚糖？もういい。それじゃ今日は、大麻組の危険性について話していこうか。大麻組？新しい暴力団？名前からして違法組織ね。組じゃない組だ。変な聞き間違いはやめろ。それじゃ早速解説していこうか。みんなも、それではゆっくりしていってね。霊夢は大麻組って知ってるか？知らないけど名前からして、大麻が入ってる組ってこと？いやいやいや、それじゃ一発でアウトだろ。これは大麻に似た成分が入った組なんだ。似た成分？どういうこと？それって大丈夫なの？まあ厳密に言うと違法ではないが、倫理的にはアウトだろうな。違法じゃないけど倫理的にアウト？まず今回の解説をしようと思った発端は、ある事件が起きたからなんだ。ある事件？2003年11月3日、東京都墨田区の押上駅付近から、体調不良になったとの通報が入る。体調不良になったのは20代の男女4人。彼らは大麻組を食べたと話していたんだ。大麻組を食べたってことは、自分で買って食べたってことかしら。そうだな。彼らは結局、病院に搬送されて治療を受けることになる。まあ自分で食べたなら、自業自得というか仕方がないわね。大麻に似た成分が入ってるって認識があったんでしょ？自分で摂取したならそうだろうな。だが事件はさらなる広がりを見せる。翌11月4日に東京小金井市の公園で行われた、武蔵野原っぱ祭りで異変が起きた。ある男性からグミをもらい、それを食べた10代から50代の男女6人が、体調不良を訴えたんだ。そしてそのうち5人が、嘔吐などの症状で病院に搬送される事態になった。ちょっと待って。ある男性からグミをもらって食べたって、どういうことなの？知らない人からグミをもらって、それを食べたってこと？そういうことだろうな。いやいやいや、怖すぎるでしょ。大阪じゃないのよ。東京よ。いや、それは関係ないだろ。大阪なら咳込んでたら隣のおばちゃんが、お姉ちゃんのドワルインか？アメちゃんやろか？ってくれるのはわかるけど、東京よ。そんな文化があるとは思えないわ。大阪を挙げてるのか下げてるのか。ともかく怪しい男性からもらったグミを食べて、体調不良になった人たちが出たんだ。怪しい人からグミをもらって、食べちゃダメでしょ。いや、結果的に怪しい人、不審者とされたが、受け取って食べた人はそう思わなかったようだ。愛想もよく、よかったらどうぞって感じだったんだろう。まあ、それなら仕方ないわね。私ももう一ついいですか？ってもらっちゃうかも。欲張りだな。だが結果としてこのグミに含まれていたと思われる成分で、被害者が出てしまったんだ。このグミには HHCH、ヘキサヒドロカンナビヘキソールと見られる、化合物が含まれていたそうだ。ええ？
何？クイズヘキサゴン。霊夢は無視しよう。まずタイマに含まれる THCH という成分のテトラヒドロカンナビヘキソールというものがある。ふむふむ。これは先に規制されていたタイマ成分 THC、テトラヒドロカンナビノールの代替として広まった成分だ。だがこの成分 THCH は2023年8月に規制された。その代替として HHCH が広まったんだ。つまり、大麻の成分の代替の代替ってこと？っていうか、大麻がダメならその成分もダメなんじゃないの？代替ってアウトじゃないの？まずこの規制についてはその成分、薬物ごとに決まっている。そのため同じような効果があるが規制薬物でない場合、取り締まることができないんだ。その成分ごとに規制するという根拠があって、初めて規制することができる。ええ？それじゃ THCH はアウトで、HHCH はセーフってこと？厚生労働省のホームページに、指定薬物名称、構造式一覧というものがある。これは最新のものが令和5年10月26日現在となっているんだが、なんと2431物質あるんだ。は？って、変な声出たわ。そんなにあるの？っていうか、その物質に入ってないと規制できないってこと？そうなんだ。だから同じような効果がある、いわゆる脱法ドラッグといったものが流行った時期があっただろう？いやいやいや。それは取り締まる方も大変ね。これは危ない薬だろう。って捕まえたら、ゲヘヘおまわりさん、それは規制外ですぜ。って言われちゃうんでしょ？霊夢は本当に悪役が似合うな。まあそういうことだ。あとおまわりさんじゃなくて、麻薬取締官だな。ちなみに麻薬取締官、通称マトリは、厚生労働省の職員だ。なんだ。保健所の人と同じなのね。バカ野郎。マトリを舐めるなよ。銃も持ってるし逮捕もできる。薬剤師もいるし精鋭揃いだぞ。まさにマトリックスね。話を戻そう。体調不良者が出た今回の騒動だが、この組自体は違法ではなかった。だがその後の調査でこの組を摂取した人が、体調不良に陥ったりした事例が他にもあったことが判明したんだ。え？被害者は他にもいたの？被害者。と一概に言っていいものなのか、少なくとも摂取して、健康被害があったものは存在した。大阪府内でも1月以降にこのグミを食べた男女十数人が、吐き気や痙攣などの症状を訴えて、救急搬送されていた。大阪府警によるとその内訳は、20から30代が中心となっており、若者の間に広がっているようなんだ。それは、まずいわよね。っていうかそんなもの売っていいの？てかどこで売ってるの？やっぱり売人。いや、違法ではないからな。普通にお店で販売しているらしい。ただある20代の男性は、SNS で知り合った人から10粒入りを7000円で買った。と話したそうだ。SNS? そんな人から10粒7000円で買うって、大丈夫なの？結果的に大丈夫じゃなかったってことだがな。体調不良になったわけだしな。そんな怪しげなもの買う人もどうかと思うし、食べるなんてちょっと信じられないわね。もし毒だったらどうするつもりなのよ。まったくだな。だがお店で売られていて安全、合法と言われれば、そのまま信じてしまう人もいるってことだ。だからこそ医薬品などは細かな制限、規制がかかっているし、販売についても規定があるんだ。そういえば、この間胃薬を買おうとしたら、糖尿病の薬を飲んでいる人には売れません。って言われたわ。既往症のある人は必ず購入時に申し出てくれとか、いろいろ販売時にも注意点があるからな。あの薬局の人、なんで私のドカ食い気絶部のことがバレたのかしら。食べ過ぎで血糖値が上がると気を失うって。入部するよう勧誘してたのか？俺も買い物に行くんだから恥ずかしいことはやめろ。ともかく本来医薬品には購入者、服用者に対して副作用など併用による薬害などが起きないよう、注意喚起がなされている。当然子供や妊婦に向けての販売なども、制限があるものもある。それじゃネットで販売するなんて。まあ普通に考えれば問題だろう。だがこの HHCH というものは、普通に通販でも販売されている。違法に？もしかして闇サイト？いや、普通に検索してみろ。ボーカードマンが有名なラクマル市場でも、リキッドとして販売されている。厚生労働省の規制対象ではないから販売しているんだろうが。それって、大丈夫なの？注意書きとして、合わないと思ったら使用をやめてほしい旨、サイトには記載されているが。まあ、脱法ドラッグと言われても仕方がないかもな。少なくとも大麻の成分と同じような効果がある。アメリカの医療用大麻と同じ原料と記載してある。厚生省の基準に準拠した合法製品、とも書いてある。それじゃ、合法ってこと？ここら辺は解釈の問題だ。規制されていないイコール、合法と言えるかもしれない。ただ規制されている成分と同じ効果がある。少なくとも同様の効果が望める。
こう知っていて販売することは、倫理的にどう思う？いやそれは、規制が追いついていないだけで、問題があるんじゃないの？俺はそう思う。合法だから何してもいい。そう考えることは社会的に大丈夫なのか。法律に規制されていないから大丈夫。そう言って何か問題が起きるまで、また問題が起きても、自己責任論を消費者に押し付けるのは、製造者、販売者として無責任だと思う。そうね。それで、この大麻組を作っている会社は何て言ってるの？大麻組を製造していたのは、大阪市北区の食品製造販売会社、WWE だ。この会社はこれらのトラブルが起きたことで、11月17日の午前に会見を開いたんだ。その会見で社長はこのように語ったそうだ。このようなことが起きたことは誠に遺憾であり、未成年に渡すことは許されるべき行為ではないと思います。これまで以上に、業界全体で注意喚起をしていきますとな。いや、そういう問題なのかしら。さらにこのようにも述べている。商品はスタッフが使用して体感をチェックしている。その上でコントロールできる量で調整をして、商品として製造、販売している。私たちのグミは美味しくて体感のあるところが強み。と言ってるんだ。体感って、どれぐらい入ってるとか、詳細の成分量とかはないの？そんな適当な感じで大丈夫なの？って、大丈夫じゃないからこんなことになってるのよね。まあこの会見も、厚生労働省の麻薬取締り部などが、会社に立ち入り調査をしたからだろう。さすがに対応する必要に迫られたからだろうな。併設されている店舗だが様々な商品があり、バーのような雰囲気だったそうだ。そしてここで販売されているグミは、酩酊感が強いグミです。初心者の方は半分からお試しくださいなど、商品の紹介、注意文も書かれていたと報道されているぞ。酩酊感。まあ要するに、大麻と同じような体感があるってことよね。それを期待してお客さんは買うってことよね。まあそう考えてもいいだろうな。規制されている成分は含まれていない。とは記入されているが、少なくとも現在規制されている THCH などと同様の効果がある、そう言われている物質を入れて、合法というのには違和感があるな。もうこんなの売っちゃダメなんじゃない？この会社の社長は、これからも販売すると述べているそうだ。いやいやいや。過剰摂取とかで命に関わったりしたら、どうするのかしら。社長が言うには国の規制が問題、と言っている。どういうこと？国の何が問題なの？これは厚生労働省が、HHCH の規制を検討していることについて言っていると思われる。社長が言うには国が HHCH を規制することで、別の成分を使った危険な商品が出てくる可能性がある。国は規制の危険性を理解していないと言っている。言いたいことはわかるけど、そもそもそんな薬物を使うのって、問題なんじゃないの？外国では合法の国もあるみたいだけど、日本も同じっていうのはちょっと難しいでしょ。そうだな。ちなみにこの社長は体調不良者が出たことを、使用量や用法を間違ったのだろう。遺憾だと言っている。なんかムカついてきたわね。危険性があるって書いてあれば、許されると思ってるのかしら。まあよくわからないもの、どういうものかわからないものを口にするのは、危険なのは間違いない。少なくとも購入して使用した人は、責任がないとは言えないだろうな。だが配られたものを食べてしまった人、未成年者については同じとは言えないだろうな。そうよね。私も食べちゃうかもしれないし、免疫のない人はびっくりしちゃうわよね。急に気持ち悪くなったりフラフラしたら。ああ、ちなみにこういったものを購入する人は、海外で大麻などを使用した人が多いそうだ。その使用感を日本で得ようとして、こういった代替品を購入することが多いらしい。いくら規制されてないからって、こういうの販売してもいいのかしら。おかしいと思うんだけど。最初に言った通りこれは今現在、倫理観の問題だ。規制はされていない成分だから、法律上問題とはならない。ただ大麻に似た成分であることを知っていて、そのことを知らない人に、知らせず、食べさせた場合、これは何らかの違法行為になる可能性がある。まあこれは、この大麻組に限ったことではないが。睡眠薬とかの、なんとかドラッグってやつなんかよね。この大麻組、そういう使い方をされたりしそうじゃない？恐ろしいことに組であることで、危険性がわかりにくい。ちなみにこのグミには、一粒あたり 30mg の HHCH が含まれているそうだ。人によっては一粒で、吐き気やめまいがすることもあるそうだ。もし形状がグミであることで、子供が誤って食べてしまったら、想像するに恐ろしいわね。化学式が違うが、功用が同じような薬物で法規制を逃れるやり方は、今までも行われてきている。こういったものは包括的に規制できるよう、法改正が必要だと思うぜ。まさかそんな怖いものが近くにあるなんてね。
昨今は日大や早稲田のスポーツ部で大麻の使用者、所持者が逮捕されたりしている。若い人たちの間では、流行っているのだろうか。ちょっと、怖いこと言わないでよ。まるで私たちが若くないみたいな。そっちかよ。とにかく、人からもらったものは簡単に口にしない方がいいな。若い女性は飲み物を飲み干してからトイレに行くようにとか、お手洗いから戻ったら新しい飲み物を頼むとか、自衛するしかないものもある。今までの事件とかでも、薬を入れられたりとか危険がいっぱいよね。この頃は女性だけじゃない。男性も薬を盛られて、身ぐるみ剥がされる事件もあるぞ。ATM でお金を引き出されたのよね。君子危うきに近寄らずとも言う。危ないところ、よく知らない人や場所は、十分注意するべきだな。残念だけど、人を簡単に信じちゃダメってことよね。これから HHCH はどうなるのかしら。おそらくすぐに、規制薬物に追加されるだろうな。それじゃこの社長、困るんじゃないの？そうだな。だが倫理観を無視した結果だろう。あまり同情はできないな。近江商人の経営哲学、三方よし、これを理解していたら困らなかったのにな。三方よし？買い手よし、売り手よし、世間よしだ。世間よしってことは、社会貢献？そういうことだ。さすがだな霊夢。土手の雑草駆除を勝手にやる、そのボランティア精神は素晴らしい。いや、雑草駆除じゃなくて、食料補充？いやいやいや、俺にはとてもできない。これからもその、すんばらしい精神を随所に発揮してくれたまえ。なんか、そんなに褒められるとくすぐったいわね。しめしめ。これで町内会の清掃活動、免除してもらえそうだな。うん？なんか言った？いや、大丈夫だ。視聴者のみんなも、霊夢の行動に感動しているぜ。ふふ、これでまた私の信者が増えたわ。みんなも野草を食べて、健康になりましょう。ニラと水仙は間違えないようにね。ニラは自生してないだろ。まあいい。みんなの隣にも、霊夢のような野草好きがいるかもしれない。おかしなものを食べさせられないよう、注意が必要だぞ。断りきれなかったライブスリを購入だ。そうね。みんながまた会う時まで、無事に過ごしていることを祈ってるわ。それじゃ、次回も私たちの隣人として、ゆっくりしていってね。